はい、ということでですね、今日はですね、これね、最近ですね、こういよいよですね、眞子さまと小室圭さん、これのですね、結婚が間近かっていうことで、これですね、急にですね、すごいこう海外での報道っていうのが増えたんですよ。今日はですね、こういったニュースを紹介していきたいと思います。これちなみにですね、これね、なんか小室圭さんのね、問題ってこれ、お母さんと元婚約者のドロドロね、これやる方がですね、すごい再生されるんですけれども、なんか僕個人的にそっちちょっとあんまやる気にならないですよね。でもちょっとね、こういった海外の報道とかのパターンだとね、いいかなと思ってやっていこうと思います。で、今日ですね、ちょっとアメリカとかもやるんですけれども、あと中国、インド、結構ね、中国多めですからね。結構ね、なんでかってそれは中国が面白かったからなんですけれども、ではですね、ちょっと始めていきたいと思うんですけれども、まずはそのですね、中国からです。これですね、これ、トースポの記事なんですけれども、これね、すごい分かりやすい記事にね、作ってくれてました。はい、これ中国の報道なんですけれども、こんな感じです。中国メディアが、眞子さまと結婚する小室圭さんの疑惑の数々を猛批判した。眞子さまと小室さんのご結婚が発表されて、注目を集める中、中国メディア、毛益は、小室さんをめぐる様々な疑惑を特集した。あ、特集記事が出たんですね。でですね、疑惑の問題点を整理した上で、人々が気にしているのは、もはや法的な債務問題ではない。国民は小室の声明に賛同しなかった、と指摘。そして、発端は、小室圭の母親の借金紛争だった。だが、小室の就学にお金が使われた。小室圭は受益者であるにもかかわらず、自分の合理性を正当化したかっただけで、助けてくれた人たちに少しも感謝していなかった。なのでこのような行動には責任がなく、人々からはさらに失望した。と、小室さんが疑惑に対して、誠意のある説明を放棄していたとして、厳しく糾弾した。さらに小室圭の発言は、国民の理解を得るに至らず、そのような繰り返しの態度は、世論をさらに騒がした。その後、彼はいわゆる和解金も支払わなかった。と、当事者間でも問題解決に向けた努力を怠っているとして、皇族の一員である眞子さまの結婚相手としては、ふさわしくないと断罪した。っていうようにね、こういうふうに報道されてるんですよ、中国ではね、これ。なんかこれもうシンプルにですね、シンプルにその通りっていう記事なんですよ、これ。なんか逆にこれ中国ね、本当かって感じで、逆になんかこれ中国の裏の意図でもあるのかってちょっと心配になるぐらいね、その通りですよ、中国さんって、ね。それぐらいの記事がね、これ。まあ、記事と特集記事ですよね、これが中国で報道されてると。そしてこれね、ちょっと同じ記事にあるんですけれども、ちょっとインドもね、こういう報道してるってあるんですけれども、ちょっとこれも紹介しますね。これね、インドですけれども、インドでは、こうした背景から他国でも今回の問題に注目が集まっており、インドメディア、タイムズハブは、日本の眞子内親王の呪われた結婚と表現して、今回の結婚を不安視した。っていうことで、お二人のご結婚が近づくにつれて、海外でも関心が高まってるようだってね、こういった記事なんですよ。だからこれ大体中国の報道って言ったらね、こう、ヤフーコメントとかってめちゃくちゃに書かれるじゃないですか。中国が何言ってるんだとか嘘つきとかいろいろ書かれるじゃないですか。で、今回ですね、さっき言ったようにね、僕はこれですね、その通りですね、こう中国ってね、そういう報道だったんで、こうヤフーコメントね、みんなどういう風に書いてるのかなと思って、これでもやっぱりこうめちゃめちゃに中国ってね、言われてんのかと思ってちょっと見てみたんですよ。今回どうなんだろうって覗いてみました。ちょっといくつか紹介しますね。短いやつパパっていきますけれども。これがですね、まず一つ目。海外メディアの方がこの問題に真摯に向き合ってるのではないか。すごいね。まさかのね、まさかのコメントですよね。中国の報道見てるでしょ、これ。海外メディアの方がですね、問題に真摯に向き合ってるって言ってるとね。はい、次。珍しく中国のメディアに共感しました。共感してますね。はい、次。日本の忖度だらけな報道より、中国やインドの方がずっと日本国民の気持ちに近いと思います。これですね、そうなんですかね、これ。僕はま日本のね、この件の報道ってあんまり見てないですけれども、日本の報道ってそんなこう忖度したようなね、そういった忖度だらけの報道になってるんですかね。僕なんかあんま感じたことないですけれどもね。なんか書いてありますね。はい、次。礼儀がなっとらんという感覚は、中国にもあるんだねっていうね。だからこれ、中国からしても今回の小室さんはね、こう礼儀がなってないって言ってるってね、そういうこと言ってるんですけれども、これちょっと中国もちょっと軽くディスられてますけれどもね。はい、という感じでね。だから今回ね、こう中国の報道、小室圭さんに関するですけれども、なんかね、満場一致で、その通りだってね、なんだったらこれですよ。日本の報道よりもこっちの方が正しいぐらい言われてるってね、ちょっと驚きのことがね、多分、年に一回ぐらいですよ、こういうのね、多分。こんなことになってるっていうね。っていうことで、ここまでちょっと中国なんですけれども、最後にですね、ちょっとアメリカの報道二つぐらい紹介してね、終わっていきます。はい、これがですね、まずね、ニューヨークポストです。アメリカタブロイド紙のニューヨークポストは婚約者、小室圭さん29歳に焦点を当て、その家族を含め、日本国内でどう報じられているかが、際どい表現を使って紹介した。同紙は、日本国内で取り出されているのは、メディアによる昼ドラとし、女才ないやり手の役として、眞子さまの夫となるポニーテールの小室圭さんと、推しが強く、抜け目のない母親をキャスティングしていると表現した。だからドラマに例えてるってことなんですね。でですね、もし日本の悪名高いゴシップ誌を信じるなら、プリンセスは将来が見えないニューヨークへ連れ去ろうとするペテン師と駆け落ちする。だから小室圭さんはペテン師って言われてるんですけれども、
でですね、ほとんど無一文でと続けたと。一方同氏は眞子さまを支持する人たちが小室さんと結婚しアメリカに移住することは皇族の息苦しい家父長制から解放される機会だと主張したと伝えた。また結婚後にニューヨークに引っ越した後、小室さんは同氏にある大手法律事務所のローエンスタインサンドラーで勤務するとし、今月5月、元テニス選手ジョン・マッケンロー氏の娘アンナさんら同級生とともにマンハッタンのフォーダム大学ロースクールを卒業したと付け加えている。っていう感じでですね、これニューヨークポストはね、かなりちょっと皮肉を込めてね、ドラマのね、こうペテン師とかって言ってますからね、ペテン師がこう王子様をね連れ去ろうとしてるっていうね、まあ、お姫様か連れ去ろうとしてるって、そういう例えしてるっていうね。はい、そして次ですけれども、この同じくアメリカのニューヨークタイムズですけれども、こんな感じです。ニューヨークタイムズは NHK ニュースを引用して正式発表速報、しかし一般の結納にあたる納罪の儀など結婚に関する儀式は行われないことも報じた。その理由として、これまでお二人の婚約が国民の支持を得られなかったと説明。その背景には小室氏の母親の金銭トラブルなどもあったとし、もともと2018年に予定されていた結婚が延期されたとした。でちゃんとそういったことも伝えていると。で、ニューヨークタイムズは小室氏が皇室を利用した金目当てなのではという世間のうがった見方も生み、小室氏はそういった印象を払拭するために奮闘してきたとも伝えた。っていう感じなんですけれどもね。ちょっとやっぱアメリカだから浅いのか、これ。前も言いましたけれども、これね、僕らが心配してることはやっぱこれお金だけじゃないですから、これ。人間性の問題とかね、これ皇室の利用とかね、だから皇室のイメージダウンとか、そういったことはやっぱ心配してる方が多いと思うんですよ。単純にこれお金をもらおうとしてるだけじゃなくてね。中国はちょっと逆にそういうこと分かってましたけれどもね、アメリカと違ってね。ちょっとですね、珍しくちょっと中国をね、褒めましたけれどもね。あとですね、これね、同氏はまた、日本の堅実な皇室は、スターパワーが低く、イギリス王室を取り巻くような騒動をほぼ避けてきた、とした上で、眞子さまと小室氏は、世界で最も有名な王室リーダー者である、ヘンリー王子とメーガン妃のように、オプラ・ウィンフィリーの番組に出演したり、ネットフリックスとも契約しないだろう、とした。っていうことで、まあこれですね、ちょっとね、英国ディスルになるかもしれませんけれども、ちょっとね、日本の方はね、もうちょっとこう品格があるというかね、そんなちょっと見せ物になってお金を稼ぐみたいなことはね、さすがにこう王室からね、離脱したとしてもね、そこまではしないと思うんですよね。やっぱ日本はもうちょっとね、品があるかなと思って、ちょっとイギリス下げてもしょうがないですけれどもね、さすがにちょっとネットフリックスに出るようなね、そういうことはしないかなと思うんですけれどもね。はい、ということでね、海外の報道って言うとここまでなんですけれども、最後にですね、これね、なんか一番最近のニュースはこれですね。眞子さまが、なんか複雑性 PTSD ですか？これになっちゃったってね、そういった報道ありましたよね。ちょっとこの件について思うんですけれども、これですね、ちょっと一応言われてるのはね、これ、世間からの誹謗中傷が問題となって、なんかすごいね、精神を病んでるみたいになってますけれども、なんかこれね、確かにこれですよ。誹謗中傷はダメだと思うんですよ。それはダメだと思うんですけれども、でもこれですね、誹謗中傷とはちょっと違ってですよ。やっぱりちょっとおかしいことはおかしいってね、やっぱ心配されてることもそうですけれども、やっぱりちょっと言われると思うんですよ。おかしいしね、みんな心配だしね。だからね、それを言うなっていうのはちょっと少し変だと思うんですよ、これね。ちょっとね、なんですっけ？複雑性、PTSD ですか？これになったからってね。なんかこれやっぱりね、これね、これなんかお金を返した方がやっぱいいと思うし、やっぱ皇室がね、利用されなんか心配だし、そういったのはちょっと誹謗中傷とは違うと思うんですよ。だからね、ちょっとね、こういったね、なんか、眞子様がね、なんか複雑性 PTSD だから、って、そういうの発表されてもね、なんか、って思っちゃうんですよね。だってですよ、なんか僕今回ね、この件ってそんなに詳しくないですけれども、これあれでしょ、だって、未だにこれ借金トラブルってこれ解決してないんでしょ？それがなんかちょっと異常かなと思うんですけれども、だからね、これからなんか小室さんって働き始めるわけじゃないですか。だから結構高給取りだし、そうするとなんか1年にね、100万円ずつでもね、返していきますって言えばね、それなんかある程度話って終わるんじゃないのかなと思うんですけれども、世間に公表するだけでもね、相手がうんって言わなくても。なんかそれがないのもちょっとよくわかんないしね。で、あと思うのはこれですよ。なんか、このですね、複雑 PTSD が心配だったらね、これ、宮内庁はこれですよ。眞子様がね、PTSD だってこれ国民に言うんじゃなくてですよ。だったらこれですよ。小室早く解決しろってね、小室圭さんの今日ケツを叩くってね、そういった方向は正しい方向じゃないかと思うんですけれども、なんか眞子様はね、これ、病気だからね、精神的にちょっと参ってるから、みんなにね、言うなってね、言論弾圧するんじゃなくて、小室圭にむしろそう言うべきじゃないかなと思うんですよ。お前解決すればいいんだよ、つってね。僕なんかちょっとそう思いましたけれどもね。はい、ということで、今日はこんなところでございます。あとですね、ちょっとついでに最後にちょろっと言っておきたいのが、そうは言ってもね、これ誹謗中傷はね、本当にいけないと思うんですけれどもね、なんか誹謗中傷には基本的にみんな言ってることないと思うんですけれども、あとこれはちょっとね、いけないかと思ったのが、これが何かっていうとですね、なんかマスコミがですね、小室圭さんがね、勤めている法律事務所あるじゃないですか、ニューヨークのね、ここになんか電話で取材とかしてるんですよね。それはちょっと控えた方がいいんじゃないのかなって、そこはちょっと個人的には思っちゃいました。やっぱね、それは原因で首とかなっても困りますからね。まあ、できるあれだったらね、こうメールとかで問い合わせるとかね。ちょっとそれは個人的に思いました。はい、ということで、今日はこんなところでございます。